壁2枚です、モンテリオ。入れるボールに合わせるヘディング、ベディントンのヘディング。いいね、今ね、パーフェクトじゃないですか、ボールは素晴らしい。開幕ゲーム戦トスニアサイド、こぼれてまだある。セカンドボール、今度は遠藤が拾います。柔らかく浮かしてきたボール、ヘディング、先制湘南。今度はピタリとクロスを入れていきました、遠藤。合わせたウェリントン、クリアボール、セカンドボール、どちらが拾うか。もう一度戻した、これはオフサイドはない、ファーサイド、ウェリントン先制点は湘南ベルマーレ。ウェリントン、これで2試合。丸山、グラウンダーのボールで、これがつながった。来ますね、これは。さあ、竹富から、ミサオも来ましたね。ミサオ上がっていく、そちらを使ったミサオから中、グラウンダーのボールだ、シュートは来た、ウェリントン先制、湘南ベルマーレ。さあ、湘南ウェリントンからいいボールが出てきます。ウェリントン、セル、さあ、こぼれてきたボール、さあ、岸俊介入ってきた、そしてウェリントン、うわ、3点目が入りました、湘南。そのベルマーレがまたチャンスを迎えます。守るゴールキーパーは武田洋平です。左足であればミサオ、そのミサオだ、低いボールになった、ゴール前来た、4点目、新内登場、ウェリントンのゴール、もうダメよ。距離はあります、風に逆らうキックになります。長木が行くか、手を挙げているのは長木、ボールが戻される、キーパー南が出てる風に翻弄されたが、キーパーの南雄太、熊本。さあ、逆転に成功した湘南、勢いが増します。左からクロスが入る、ウェリントンのヘッド、ダウトライター、こぼれている、これも押し込んでいった、あっという間に3点目、3対1になりました。それからゴールキーパー瀬口、パイのボール、あーっと叩きつけました、ウェリントン、追加点です、湘南ベルマーレ。いいボール蹴りましたね。そうですね、選手とかも、ね、よく出てきますからね、はい、前に ね、 ですね。あ、島村がここは最終ラインに湘南は入っているようですね、はい、丸山、遠藤、そして島村という3人の、あっと、これは決まった、前半の3分というところ、湘南先制。ウェリングができるチームでもあります、岩岡、三沢岡、先制点、ウェリントン、今季11点目、この苦しい展開の中、後半早々に、ボールはベルマーレです。ここも立ててきた、さらに吉川、クロスを送っていく、ウェリントン、鮮やかな先制です、ベルマーレ1対0。大輔が流れて、今は追い越してきてるのミサオですからね、スリーバックの選手ですね。ここからです、中へ、ウェリントンにつながるチャンス、シュート。まあ、今の崩しもね、素晴らしいですし、人の出入りスペースの作り方、前田選手の復帰、このタイミングで帰ってきてくれたことが大きいと話してますね。まあ、名前さん、やはり前田の復帰は大きいですね。いや、もちろんそうですよ、体も怪我してますしね、さあ、ウェリントン、スーパーボール、同点に追いつきました、湘南ベルマーレ。